花と鞘をつけた植物西洋の大根は油中の必脂植物の一つである。食用の大根ラフフナスサティバスの祖先と主張されることがある。アジア原産で世界のほとんどの地域に帰化しており、多くの地域において有害な侵入種とみなされている。素早く広がり、道端などでしばしば見られる。種商名のラプハネストラムはギリシャ語で大根を意味する。 ローアルファーファイアルファーニューヨータから来ている。アメリカ合衆国南東部では薄黄色の種類が一般的であり、陶器には地面を埋め尽くすこともある。しばしば白ガラシと間違われる。西洋の大根は様々な自己媒介者、特に早春の蜜チにとっては花粉と花蜜の重要な供給源である。姫花チの一種アンドリーナアジリッシマのメスは、 花粉と花蜜を得るためにこの植物をしばしば訪れる。西洋の大根は1年生または2年生で生育し、4つの花びらを持つ30から40ミリメートルの魅力的な花をつける。花の色は通常は白色から紫色であるが薄橙色から黄色の時もあり、多くの場合は単一の花弁内で色が微妙に変化する。西洋の大根は大創生があり。 高評決でさえも開花を一時的に妨げるだけである。早春から万花に花を咲かせ、花は同じ地域の一部で見られるシーロケットのものに非常に似ている。シーロケットはより薄く、下肉製の茎と葉を持つため用意に区別することができる。西洋の大根は栽培種の大根のものと同様に一本の直根を持つ。 西洋の大根のゲノムは515メガバイトと見積もられている。ゲノムの約49%の配列が決定されている。研究者らは過去に西洋の大根の全ゲノムの3倍化とそれに続く広範な遺伝子喪失によって現存種のゲノムに3万8000個の遺伝子が存在しているという証拠を見出した。ありがとうございます。